はほぼ大学生になってる。やばいと思う。はい、私。いや、やめはせんと思うけど、なんか、留年がないぐらい。留年っていう概念はないけど、落としすぎたら、なんていうの、だって、ゼミのに入れたから、来年入るから、なんか、手探しは広そうなりそう。多分ゼミ入れんで。みんな真面目な感じで大丈夫。じゃあなんか電でいいやつとかも見せてる感じで、なんか授業中もなんか本当にそのレポートだけ出せばいいっていうのがあるやん。そう授業の内容も書けないでもめっちゃ前のめっちゃ自然みたいなと思うけど、キワは、まず授業に行くか、なんかゲームとかする。そうです。やばい。
と鉄砲の感じ。頭のこれ光るよ。光るよ。はい、皮塩です。串熱いね。気をつけてください。280円。1980円なの。はい、トータドル2号缶です。はい、でもしょう。熱いね。ありがとう。はい。はい、いつもそんなおしゃべり方でした。あなた方は。初めて聞いたから。あれ？なんかみんな業者さんがそういうの聞いたけど、確かにね、自分で持ってる種類ですから。はい。あ、ごめん。聞いちゃった。これ洗う。ああ、ランジャケット。あ、そう。公園と正面。あれだよね。コンクリートだけでダメ。一生回数毎月しても振り替えとゴルフ。ゆっくり歩く。